生物としての欲求を否定して生きることはないかなと思いました。あー疲れた。今日すごくハッピーな一日だったのでビデオを撮ろうかなと思いました。まあちょっととりあえず一日の経緯を先にお話ししましょうか。今日日的には昨日、現職といえばいいですかね、まだ所属はありますので、現職の会社の最終出勤日が昨日でした。で今日から今日含めて 1,2,3,4,5,6,7 1週間ありますね。1週間お休みです。6月1日から新しい、職場で働き始めるっていう感じです。今日は通院日だったんですよね。特段何を話すってわけでもないですけど、まあ、前回の通院の際はまだ希望する転職先に行けるかどうか分かってなかったんで、もし転職先決まったら教えてねって主治医に言われてたんですよね。私の環境がガラッと変わるということで、治療方針が変わるとかそういう話はないと思うんですけども、私がやっぱり環境を違うところに身を置くことによって症状が悪化することもあるでしょうし、逆もあるかもしれないですし、主治医としてはやっぱり必要な情報ですよね。それについては合格が決まった際にクリニックの方に電話を入れて、まあ営業時間外だったんですけど留守番電話にはなったんで、留守番電話に吹き込ませていただいて行き先が決まりましたというところでお話を吹き込ませてもらいました。でなのでこれから1週間はちょっとゆっくりしたいっていうところと、転職先の職場で残業がたくさんあるよっていうところは、まあ、前もってお話をしてあったんですけど、まあ、なので主治医に言われたのは最初飛ばしすぎないでねって言われたところですね。一応前情報としては研修は1ヶ月から1ヶ月半場合によっては2ヶ月、遅番を頼むとかいうことも面接の担当の方がおっしゃってたの言葉をそのまま借りると、一人称で仕事が回せるようにならないと遅番とかは頼んだりしない、遅番とか、土日祝の出勤は頼んだりしないですっていう話でした。残業がいつから発生するかっていうのは分からないんですけど、案件がつくようになったら しなくちゃいけないのかもしれないし、その時にちょっと心と体あの様子をきちっと日々観察しなくちゃいけないなっていうところ、まあ、万が一ではありますけども、いわゆる私のうつ病的な、症状が発生したり悪化したりっていうような予兆とか、実際にそういう感じがあれば、決まった行き先についてはうつ病という病気については隠して採用が決まってますんで、派遣会社に登録をする際も派遣先様で面接があった際も聞かれたんですよね。何か大きな過去に大きな病気をされましたかですとか、通院されてる事情などありますかと、まあ、その他あの一般的な、小さいお子さんいらっしゃったりしますかとか、つまりうちいっぱい残業してもらうんだけど残業できない、理由とかってあったりしますかねっていう質問だったんですよね。なんかそれに素直に答えることによって合格しないことがあったらすごく嫌だなと思ったんで、ありませんっていうふうに嘘をつきましたっていう状況ですよね。以前のね動画でお話ししましたけど、精神疾患についての既往歴ですね、既往歴をここに必ずしも伝える必要があるのかというと、やはそこは必ずしも伝える必要はないというのが私の至った結論です。万が一のことを考えた際には早い段階で会社とかチームの上司ですよねに認められるような働きができるようにならなくちゃいけないなと思っています。なぜならば最悪症状が悪化したなどのケースがあれば、最終手段として実はうつ病でしたっていうべきなのか、うつ病が発症しましたっていう体でお話しす、まあきっと後者の方がいいんでしょうけど、医師に診断書を書いてもらって突きつければ残業禁止の状態で働くことができるかもしれないし、
ただ私は一派遣社員なので契約が切られる、まあ、いわゆる派遣切りみたいなことがないとも限らないですよね。 なのでできるだけチームにコミットして、まあ、比喩的な表現になりますけどしっかり組織の中の歯車になった状態でないとその最終手段の診断書という免罪符は使えないと思うので、といって焦りも禁物なんだが自分の心と体のバランスをきちっと保ちつつチームの中で認められないといけないなと思っています。まあ、そういう話を、主人にしました。であとはまあもろもろの話をして薬をもらってっていう感じですね。今日ねすごく天気が良かったので、良かったのでっていうのも変ですね。買い物したかったんですよね僕ね。土曜日にね僕買い物しに街に出たんですけど、新型コロナウイルスに関わる、まあ、北海道における緊急事態宣言ですね、それに伴って店が全部閉まってたんですね。どこも空いてなくて、ただあの平日に関してはオープンしているので、この有給消化中を利用して、まあ、買い物しようと。お弁当箱が古くなったのでそれを新しくしたかったりとか、あとタオルを買いましたね。なんかこの時期結構雨も多いじゃないですか。エゾ梅雨みたいな感じも近年ありますので、結構タオルがですねなんかカビ臭くなってきて匂うんですよね。なのでちょっとタオルを多めに用意しようかなと思い、タオルを購入しました。ご存知の方もいらっしゃる通り、坊主にしてからちょっと帽子をかぶる習慣、昔はね学生の頃はもう坊主にしてたりしたんで、その時はあのベースボールキャップとかかぶってたりしたんですけど、今はまあハンチングをかぶって、やっぱりかぶんないと寒い時は頭寒いんですよね。ハンチングかぶったりとか、帽子に興味も出て、久々に十何年ぶりにですねニューエラー、いわゆるニューヨークヤンキースとかのベースボールキャップのブランドですよね、で入ってみて、あどんなものがあるのかな、あこんな店あったんだ、なんか1年ぐらい前から店あったみたいですけど、ベースボールキャップなんか目にも入ってなかったんですね前はね。髪型気にして帽子かぶりたくなかったんで目に入んなかったんだと思うんですけど、今こういう頭なんで帽子欲しいなと思って、お金節約するために坊主にしたのに帽子買ってんじゃん意味ねえよっていう話ではあるんですけど、まあ今髪型として気に入ってるのもありますしね。で見てたらなんか麦わら帽子がなんか良くて、かぶってみたら意外子供の時以来かぶったことがなくて、で今このおじさんになってかぶってみると、あ意外とありだなっていうことに気がついてしまって、欲しいと思っちゃったんですよね。でちょっと本当はあのハンカチを買い出そうと思ってたんですけど、帽子を買ってしまったのでハンカチを買うことをやめました。ちょっと時系列前後してしまいますけど、まあ今日天気が良かったので、まあ普段僕ね冬とか秋とか寒がりなんで基本的には地下通路を歩くんですけど、すごく今日天気が良かったので、まあ、札幌の大通公園歩きながら、まあ病院が大通りなんですけど大通公園通って札幌駅に向かったわけですよね。で大通公園今の季節なんで綺麗なお花も咲いてるんで、お花を見たりとかして、あちょっとこの話は後にとっておくか、先に汚い話しますね。先に言います、あの今から下ネタを言います。聞きたくない方はあの今すぐ罰掃除してください。買い物から帰ってきてからですね、家に帰ってきて 何しようかなと思って、でちょっと気が向きまして、いわゆる自慰行為をしたわけですよね。でその時に、まあ、体調によってなんか快感の度合いとかって変わってくるじゃないですか、まあ、それ女性もしかりなのかもしれないんですけど、今日すごくあの調子が良くて、結構割と久々にはすごく良い快感が得られまして、前もブログとかその他でお話ししているのと同じなんですけど、何を思ったかっていうと、若さは美しくて老いはなんて醜いんだって思ったんですよね。まあそれに、まあ、関連してますよね。性処理をしてシャワー浴びて出てきて筋トレしたいなと思って下半身のトレーニングして、その後、ダンベルプレス、こういう、腕立て伏せ的な動きですよね。で胸を鍛えるトレーニングです。僕ダンベル、日本語で言うと可変式ダンベルですね。要はダイヤルを回して重さが変えられるっていうダンベルで使ってるんですよね。本当にジム通ってがっちりやられてる方からしたら全然大したことない重さなんですけど、このダンベルね多分 3,4 年前に購入したんですかね。ダンベルプレスやったりやめたりやったりやめたりして、いつもやめちゃってまた一番下の重量からやり直してみたいなと繰り返したんですけど、今回ね、休職してて
自宅療養のフェーズを終えた後はリワークですね、リターントゥーワーク、リワークオフィスに通って脳みそと体のリハビリをしてました。体を動かすメニューもあって、だんだんとね、体も元気になってきて、で筋トレもしたいなと思って、そこから始めてたんですよね。リワーク通い始めたのが、2月ぐらいですかね。少なくとも3月からは筋トレ開始してましたね。そこから継続してて、今日ですね、今まで上げたことない重量を上げられたんですよね。僕もびっくりして、あれで全然なんか秋から持ち上げてるけどバテないなと思って、もう一個重いのにしないとダメなのかなと思ったら上がって、それでもなんか若干まだ余裕があって、もう一つは上げれんじゃないかなっていう気もしてるんだけど、ちょっとあんまり無理は禁物だなと思ってるんで、その上はトライしませんでしたけど、でそこで思ったのは、僕今36歳なんですけど、あ、36歳でもものによっては人生における最高峰の到達点に行けるものってあったりするんだと思いまして、やっぱり、肉体も頭脳もピークは20代の前半っていうイメージというか、まあ、事実なんでしょうけど、それぞれ鍛えることによって、向上は図れるけども、基本的にはピークは20代前半のはずなんだけど、トレーニングしてればもちろん向上するわけじゃないですか。このピークが今36歳に来たっていう、まあこれからまだ伸びるかもしれないので今がピークかは分かんないですけど、少なくとも今日初めて人生で自分の中で一番重たい重量を上げることができた。筋トレしてる方にとってはすごく当たり前のことなのかもしれないんですけど、僕そこまでなんか根詰めてやってこなかったんですけど、最近筋トレのコツが今更分かって、この年になって、そしたらなんかだんだん肉ついてきて、今日上がる気がするって思ってあげたら人生で初めての重量が上がったんですよね。なんかそれがすごい嬉しくて、まあ、当たりめっちゃ筋トレしてる方に とって当たり前っちゃ当たり前かもしれないけど、僕にとってはすごく衝撃的で、あ、そうで、さっきの G 行為の話とその筋トレの話がどう関連づくかって言っても、どっちも一緒で、どっちも若さへの執着か、あえてちょっと仏教的に執着って言いますけど、若さへの執着なわけですよね。まあ何かに執着することっていうのはすごくあまり良くないことではあるんだけど、執着、要は逆ですね、放念しなきゃ、執着しない状態にならなきゃっていうことに執着しちゃうってこともあり得るわけですよ。まあちょっと逆説的でなんかパラドックスが起こってるっていう人もいるかもしれないんですけど、心の問題なんだよね。数学的に考えたらパラドックスが起きてるかもしれないんですけど、現実世界では執着することに執着しちゃうってことはあり得ると思うんですよね。結局やっぱり動物って自分という生命をできるだけ延命したいですし、できるだけ多くの子孫を残したいので、できるだけ若くいたいっていうのは、まあ人間だとこう実感を持って思うけども、他の動物だってまあ若くいたいとは思ってないかもしれないけど、長く生きたいとか若いメスと交尾をしたいとか、そういうところはやっぱり動物みんな一緒じゃないですか。だってそういうふうに我々はプログラムされてるんだから、そういう執着から逃れたいっていう方が無理な話であって、ブッダは自分の性欲に関してどう向き合ったのか僕は知りませんけど、少なくとも一般的な人間の範囲においては生物的な一種の執着に関しては認めてあげないと生きるの苦しくないかなっては思いますね。さっきちょっと過激な言い方しましたけど、若さは美しくてなんて老いは醜いんだ、まあだから僕より年上の方が醜いとかそういう話じゃなくて、あくまでやっぱりこれは僕の問題であって、僕より年上の人を老けてるとか醜いとかディスってるわけではないんですよね。やっぱり素敵に年を取られてる方はいっぱいいらっしゃるので、そういう方は見ると素敵だなって普通に思いますし、そうじゃない方はなんだかなっては思います。まあそれぐらいの話で、やっぱり自分の問題だってシワとかシミとか嫌だなとかあって、白髪もだんだん、口ひげに白髪なかったんですけど最近白髪できたんですよね。顎ひげも白髪だんだん増えてきたし、だからなんかこう若さに執着するって動物として僕は自然なのかなって思ってるんですけど、どう皆さんどう思いますか。だからそこは自分の執着をそのまま認めてあげようかなと思ってて、今の
ところはですね、36歳だからそう思えるだけで、ちょっとねネガティブな時は死に向かって一歩一歩歩いていってるって思っちゃった時もあるけど、トレーニング次第とか自分次第でそんなことはない状態に入れるっていう、少なくともこの36歳においては分かったので、まあ抗うって言ったらネガティブに聞こえてしまいますけど、自分の若さへの執着を認めてあげるとか、生物としての欲求を否定して生きることはないかなと思いました。